イワシで。一応これ今回東寺園盆栽フェスで販売しようと思ってる、仕入れたやつ、はい、イワシでなんですけど、うん、割と太めで、そうですね、模様が入ってて、ちっちゃくて太くて、そうそうそう、結構年数経ってるっぽく、そうそうそう、経ってるんで、ね、中には面白い曲が入ってるやつ、まあ、一応、これが12個だけあるんで、はいはい、ちょっと早いもん勝ちなんですけど、はい、この状態で1200円で出そうかなと思って、1200円、うん、1200円の割には振りが効いてる、いろいろみんなで探してもらって探すのも楽しいかなと思うので、なるほど、まあ、1個試しで、まあ、あんまりよろしくないやつを、はい、ちょっと今回鉢取ってみて、どんな感じになるよっていうのを紹介できたらなと思いますんで、買った人がどういう作業をしたらいいかってことですよね。そうですね、若干整えてあげればいい気になると思うんで、やってこうかな、やってみましょう、はい、室内に移動してきました、はい、最初にちょっと、不要な枝と葉切りをしたいと思います、はい、植え替えするんでちょっとこの葉っぱの量だと多いので、葉刈りじゃなくて葉切りを、まあ、今回やっていこうかなと思います、はい、イワシで葉刈りするとあんまりよろしくないんで半分に切る程度、新しいのが出てこないってこと？出にくい、うん、そうですね、まず剪定をしちゃいます、ね、はい、この木の場合ですとこれが大きくグワンとこっちに流れてるんで、はい、頭っていうのは基本的に立ち上がりのあらへんに持ってくるのが一番きれいに見えるんで、これをもう最初に落としちゃう、はい、で後々これをちょっと太らせてあげて、でこれを頭にできればいいんじゃないかな、なるほど、ここで切っちゃって、これも刺せますもんね、これ刺せるんですね、刺しとこう、で若干切り口もきれいにしてあげて、カットパスタをカットパスタやってあげる、どこだ、うん、やってあげる、はい、で頭が変わった、そう、これが後の頭になります、うん、この場合で言うとこれが1の枝、今日順番的には裏枝があるんですよ、後ろにこの枝の次の順番としてこの裏枝があって、はいはい、その上に、まあ、ここの枝っていう作り方をしていくので、ちょっとこの辺は見せてあげたいんですよね、うん、なのでちょっとかぶってるような枝をもう落としちゃう、こういう模様着のような形はしっかり幹の様子を見せてあげる、模様を見せてあげるのが一番きれいに見えるので、はい、またこの辺の邪魔してるような枝を切って見えますね、で同じところからいくらが出てるのはあるんですけど、まあ、今回はこのままちょっとボリュームつけるために残しておいて、うん、ある程度、伸びたやつは2目で取ってあげるんですけど、まあ、ちょっと長さが欲しいのでこの辺に切っちゃうかな、であとはこの辺ですね、うん、こういうのも1、2の2つのところで切ってあげる、はい、でもしもっと伸ばしたいんだってあれば2目じゃなくてもうちょっと先で取ってもいいし、うんうん、やっぱ2目がいいんですか、やっぱ1つでもいいんですけど、うん、まあ、保険として1個つけとくっていう意味ですよね、それが何かの拍子でポロッと取れる可能性もありますので、うん、その場合芽が出なくなるのが一番怖いですから、なるほど、それ対策ですね、あとはさっき言ったちょっと葉切りをしていきたいと思います、うん、この大体これぐらいに合わせるようなイメージで半分にしていくんですけど、はい、ただ葉切りって言ってもこうやってやるだけでもいいんです、うん、でもやっぱり盆栽ですからちょっと美しくしたいっていうので、はいはい、この形に合わせるようにこうやって切ってあげると葉っぱの形になる、うん、ああなるほど、あんまり生育上はあんま関係ないんですけど、はいはい、こうやってちょっと折ってあげて、うん、これ角度入れてあげると葉っぱの形になる、なるほど、そういう一手間ですけど、こういう美しくするっていう、へー、こういうのをやってあげれば綺麗になるんですね、ほらこれ分からないじゃないですか、うんうん、あんまりぱっと見ね、そう
なんで葉刈りするんでしたっけ。まあ、植え替えるっていうのもありますし、この葉っぱの量だとちょっと夏の蒸散に耐えられない場合も出てくるので、やっぱり水やりを楽にするっていうメリットもありますし、今の葉っぱの量の今の根なので、うん、根っこを崩すっていうことはそれだけやっぱり水の吸収力っていうのは減るわけじゃないですか。だから吸収性能をもう人工的に落としちゃうっていう意味。なるほど。あとはなんかちょっと下に出ちゃってる枝とか、うんうん、そういうのは下とか上に出てるイメージだったんですね、はい、そういうのをちょっと切っていってやると、これ切っちゃうかな、もうこれちょっとこの辺針金で、ちょっと今回はこの枝をちょっと下げたいので、うん、下げるときは上からかけてあげます、うん、で下げたいのはこっちなんで、うん、先にちょっと基準を支えを作っちゃうんですけど、こうやって下げながらかけてあげるとより効きます、ね、これがまあ差し枝みたいな一枚枝、はい、これちょっと上返しましょう、はい、こっちの方がちょっと古い、こっちは走らせてるから、うん、質がないんですよ。こっちはもう詰めて詰めて作ってあるから、うん、でもあれをまあ作っていけばこういう感じにもなるってこと。そうそう、将来的にはこの筋の感じが古い人、こっちのこの幹のあれですか。そうそう、うん、まあ、イワシで特有のね、まあ、数年持ち込める、あれもこうなる、うん、数年持ち込めばこうなるそうです。もう作業進めてますね。そんなに極端に根が詰まってるわけでもないんで、うん、植え替えは比較的楽なんじゃないかな。俺買う前に根っこ見れるの嬉しいですね。ちょっと下に伸びてみたら、ちょっと、うん、若干粗いのを寄せて、はい、今回は夏場もあるんでちょっと細かいしやっていきます。で鉢はスクエアなんで、うん、あんまりどこが正面っていうのはないですけど、一応この辺と木の正面を合わせて作って、はい、真ん中ですかね。そうですね、うん、ちょっとだけ傾けてあげるかな、こうやって、うんうん、垂直すぎるのもあんまり良くないんで、はい、でこの頭と尾がちょっとやっぱ真ん中になるように、うんうん、垂直にこうなるようにちょっとだけ傾けてあげるといいかもしれない。でもいいですね、剪定して植え替えてだいぶ印象変わりそうだから、うん、初心者とか、そうそうそう、ね、これから始めようって人にはこのぐらいの木がで回す、はい、出て取ってみる、はい、はい、コケ、コケをちょっとやっていって、見た目を考えるんであれば、うん、全部張るんですよ、はいはい、ただやっぱりこの後夏場になるんで、うん、全体を張っちゃうとやっぱ初心者とかの人の場合は、うん、乾きが分かんなくなっちゃうんですよ、はい、なのでこういうやり方もあります。この周りを乾きが見えるように土を、そう、今のこの状態だとちょっと苔が浮いたような状態、うん、ちょっと見えるんですよ、ちょっと不自然な感じ、はい、そういう時はこうやってちょっとだけ苔の縁を土で覆ってあげると自然に生えたように見えるんで、なるほど、
こういう一服工夫ですけど、まあ、見た目の綺麗さを高めてあげるっていう、しっかり茶色い水を落としたい。完成。はい、こういう感じで鉢に入れるとこういう状態になるんで、こういう同じように端切りして植え替えしてもいいですし、また春待ってそれからもっとちっちゃい鉢に入れてもいいですし、それもしくはまたその素焼き鉢のままで培養してもっと枝を込ませてもいいですし、いろんな楽しみ方があると思いますから。ですね、はい、これは初心者にもいいしプレゼントにもよさそうですよね。良さそうですね、まあ、結構僕人に会うたび最近盆栽あげてるから困るんですよ、ちょうどいいあげるやつなくてこのぐらいいいっすね。そうそう、でイワシリっていうのはもう強い樹種ですから、うんうん、あのそんなに水切れっていうのもそこまでシビアではないんで、うん、贈り物であげてもいい、そんなに葉っぱがチリチリになっているわけで心配がないんで、うん、そうね、年取れば幹も変わってくるから、そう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 、もうちょっと質を高めてあげてより盆栽にしてあげると木が喜ぶと思います。なるほど、ということで23、24、25、オリンピック開会式ちょっとかぶっちゃってっけど、そうオリンピックはいけないから東寿園に行こう。パブリックビューイングやりますか。パブリックビューイング、そうですね、当日生放送もしようかな。これはこれで販売しましょう。あ、します、はい、うん、でやっぱり一つとして同じ形がないんで、でいろんなくねってあるやつとかもよぎっぽいやつとか、うんうん、いろいろ今見たらあるんで、そうですね、残り11個あの手つかずのありますから、はい、ちょっと早めに来ていただいて。生徒さんってイワシで出す人もいる？いると思いますよ、ね、大きいのから中くらいのから出す人いるんで、そうそう、はい、ちょっと探してみてください。はい、はい、ありがとうございます。ちょっと雨降ってきた。そう、雷鳴ってる、雨降るんでこの辺で、はい、ありがとうございました、はい。